こんにちは。どうしても負けられない意地と意地がぶつかる今日の試合、雨の中の決戦となりました。実況は私西岡明彦、お隣の解説席には福西崇史さんをお迎えしてお送りします。よろしくお願いします。お願いします。福西さん、芝もボールもとにかく滑りやすいというあいにくのピッチコンディションとなってしまいましたが、こういう日に注目するポイントはありますか？はい、こういう時は正確なボールタッチが大事ですね。この部分の差が普段よりもさらに際立つんですよ。あとはやはりスタミナですね。本日の試合はジュビロ磐田対サンフレッチェ広島のカードです。本日のアウェーチームはどう見ますか？このチームは今シーズンプレーオフ準決勝まで進むことを期待されていますが、開幕から2戦で勝ち点1と出鼻をくじかれてしまいました。今日の試合に出場するホームチームのラインナップです。攻撃的な4-5-1で戦うようです。カウンターに備えやすいシステムです。今日の試合に出場するアウェーチームのラインナップです。同じく攻撃的な4-5-1で戦うようです。サンフェルチェには J2 に落ちる年にスーパーカップを勝つという珍しい記録があります。その年の J2 ではまさに圧倒しましたね。二度と落ちてくるなと対戦相手がぼやいていたそうです。主審の笛で試合が開始されました。三輪大輝、パトリック、広島の攻撃です。スペースを見る、アライトン、ここは決めることができません。惜しかったですね。絶好のタイミングで抜け出しました。高橋宗也、ボールは再び足元へ戻されます。これはスローインになりました。いいタックルでしたね。柏義文、危険な位置です。緊張感が増してきます。上がった、このクロスは精度を欠きました。ディフェンダーにカットされます。スルーパスが出る、シュートに行けるか、しっかりついてクロスをブロック。中村大輔、さあスタジアムのテンションが上がります。ボールの、オフサイドですか。青山敏弘、三輪大輝、柏義文、ディフェンスの網にかかる。ボールを取られました。ボールを運びゴールに襲いかかります。ルーズボールです。ボールはどっちだ。アダユトン、サイドからの攻撃へ向かいます。ゴールキーパーの果敢な前進でした。ボールをしっかりとキープ。水本博樹、千葉和彦、高橋宗也、ボールが足につきません。ルーズボールだ。いい形でゴール前まで持ってきました。ボールが流れます。
上田浩太。パワーが早尾、セクシーなボール回しです。合わせてくるか、アダイウトン。このシュートは枠から外れます。せめて枠には行きたかったですね。頭でつなぎます。危険な位置です。緊張感が増してきます。守備への切り替えが早い。ここで止めます。ボールを取りました。さてどうする。チャンスを伺っています。ナイスインターセプト。ここは攻撃を抑えました。柴崎康生、さ突破しました。柏吉文、抜け出しを図りましたがこれはミスとなりました。狙いは良かったですよ。ディフェンダーはラッキーでしたね。川辺早尾、さあスタジアムのテンションが上がります。打った。安定したボールさばきです。ボールがこぼれた。どちらが取るでしょうか。じっくりと出しどころを探します。このシュートでは難しい。水本ひろき、広島の攻撃です。このパスはダメでした。通りません。三輪大輝、前半終了して0-0、両チーム無得点で折り返します。福西さん、互角の展開だと思いますが、この先の展開をどう予想されますか。難しいですね。今日の流れからしても少なくともこのままで終わるということはないでしょうからね。チャンスを確実に決める力が勝敗を分けると思います。後半です。雨が止む気配はありません。少しぬかるんだピッチコンディションですね。プレーにも影響が出そうです。松浦拓也、川辺早尾、森崎和幸、高橋宗也、外に開いたパトリックへのパス。柏吉文、ボールを運びゴールに襲いかかります。攻撃がここで止まりました。相手ボールです。交代選手がピッチの脇に待機しています。
柏義文。ボールがこぼれた。どちらが取るでしょうか。カットしました。ここはどうするでしょうか。ちょっと危険なプレーでした。フリーキック。柏義文、ゴール決まった。さあこれでゲームのバランスが崩れました。頭でゴールにねじ込みました。ディフェンスはマークにつききれませんでしたね。一瞬の隙を見逃しませんでした。先制点は後半に生まれました。どうやら選手交代でチームの活性化を図ります。森下駿、桜内渚、いい形でゴール前まで持ってきました。クロスが上がった。ここは中村俊輔が止められた。ゴール決まりました。点を取った直後の失点ですか。得点後に集中が切れたんでしょうか。落ち着いて冷静に決める選手ですね。ええ、フィニッシュのコントロールがとても素晴らしいですね。柴崎康生、ボールを奪いました。さあどう組み立てるか。千葉和彦、水本弘樹、再び戻す。中村大輔、スタッツをご覧ください。ボール支配率はほぼ五分です。試合を見た印象通りですね。ルーズボールになった。高橋宗也、ボールは再び足元へ戻されます。柏義文、危険な位置です。緊張感が増してきます。さあ揺さぶりをかけていく。勇敢でしたね。キーパーがボールを拾い上げています。ちょっとコースが甘くなったか。カットされます。柏義文、チャンスを狙っています。ここはタックルでうまく対処しました。スローインです。
交代です。サポーターの大きな声援を受けピッチを後にします。ゲームを支配していましたね。マンオブザマッチの候補でしょう。さあスタジアムのテンションが上がります。オフサイドの判定でプレーが止まります。桜内なぎさ、ボールは再び足元へ戻されます。残り時間はわずかですが、試合は同点のまま膠着状態が続いています。ボールを運びゴールに襲いかかります。ボールを失いました。工藤正人、ここで網にかかる。アダユトン、これがこの試合最後の攻撃となりそうです。キーパーが勇敢に飛び出しました。きっちりとボールを確保。ボールを持ちました。何をするんでしょうか。試合終了、スコアは1対1。試合は拮抗した内容で引き分けに終わりました。福西さん、選手たちの気持ちというのはどんなもんなんでしょうか。はい、悪くはないと思いますよ。負けてはいませんから。この2チームのカードは大抵こんな形で終わりますね。